こんにちは、キューブです。今回お送りするのは過去にも何度かお送りしたフレームトイズさんというメーカーのアイテム。フレームトイズさんはですね、主に2つくらいのラインを展開していて、1つは黒からくりという、バンダイのメタルビルドみたいなハイエンド系のアイテム。こちらは以前にターン様をお送りしましたね。そしてもう1つ、風雷モデルというインジェクションキットの手軽に遊べるっていうモデルを展開してるんですが、今回はこちらの風雷モデルの方ですね。というわけで今回レビューしていくアイテムはこちら。はい、こちら風雷モデルのシリーズだけで早3回目ということになりますね。というわけで風雷モデルシリーズオプティマスプライム IDW バージョン、こちらをお送りしていきます。表面にシュリンクがかかっていて、これがあるとちょっといろいろ光が反射してしまってパッケージのデザインが見づらいと思うので、最初にシュリンクを外してしまいましょう。はい、それではパッケージを見ていくことにしましょう。全体の見た目はこんな感じ。今回のモデルは1回目と同じオプティマスプライムがモデルになってはいるんですが、見ていただいても一目でわかる通り全然形が違っていますね。1回目にご紹介したものはコンボイ、要するにオプティマスプライムをモチーフにしていながらもかなり強いプロポーションのアレンジがかかっていて、一言で言うとバリバリという感じになっていたんですが、今回はそれからはちょっと一線を画す感じで、割とそういうプロポーションに関する強いアレンジはなりを潜め、代わりに SF 的なディティールが強められています。パッケージの後ろ側を見てみるとより詳しいプロポーションがわかりますね。というか、この風雷モデルのシリーズはバンダイの普通のガンプラとかと違って、このアンダーボックスにも結構カラーのちゃんとしたアートがあるのがいいですね。このプロポーションを見ていただくとこんな感じですね。多少なんていうかヒロイックなプロポーションのアレンジもされているんですが、初めてお見せした時の1個目のオプティマスとはかなり違って、割と四角い手足という感じのオーソドックスなロボットのプロポーションという感じに落ち着いています。でも一方でこういう風にですね、ちょっとそこだけが大写しになっている場所がないんですが、これとか分かりやすいですかね。手の部分に六角形の斜線が入った感じの縦状のものがあったり、あるいは足もちょっと分かりづらいんですが、このふくらはぎの横側のところに2つに折れた板状のパーツがあったりとか、あるいはこの膝と足首の間のこのすねの部分に銀のこういう蛇腹状の部分があったりとか、元々のオプティマスとちょっと違っていますよね。一番特徴的なのはもしかするとこの2つのツイングラスの間の部分に割れ目があって、ここにこういう小さくてちょっとこの写真からだと分かりづらいかもしれないんですが、インシグニアのパーツが見えてるあたり、アンテナがものすごい縦に長いところなんかも特徴かもしれませんね。こういう風に少しだけデザインがアレンジされています。このちょっとだけアレンジされた形が一体何なのかというとですね、これはフレームトイズさんの方で独自に施したアレンジというわけではなく、こういうデザインのオプティマスがちゃんと公式の方に存在するんです。こちらを見てみると IDW バージョンと書かれていますが、もう今だと多くの方がすでに知ってるんじゃないでしょうか。海外だとですね、 IDW というパブリッシャーからコミックが展開されていて、その IDW 版のアメコミの中に登場するオプティマスのデザインということですね。なので元々の一番最初にテレビに出てきたコンボイ司令官のデザインと見比べるとかなりアレンジが入ってる感じではあるんですが、 IDW のアメコミのデザインの再現という意味ではかなりそのまま忠実に再現したという風になっていますね。でもそうは言っても多少ヒーローっぽいライン取りにしてあるみたいですけどね。それでは開けていくことにしましょう。プラモデルっぽくこういう感じの上下に開くボックスで、中身を出してみるとこちらが説明書と例によってシールも入っていますね。そしてランナーが今回も入っています。毎回思うんですけど、この風雷モデルのシリーズって細かい精密な部分もあるんですが、割とランナーの数やパーツの数が見た感じ少なめになっていて、これいいですね。なんて言うんでしょう、スーパーミニプラよりもちょっと精巧にできてるぐらいの感じで非常に組み立てやすいと思います。ランナーの色を確かめていきましょう。まずこちらが外装部分の赤ですね。そしてフレームに使われているグレーのパーツ、そしてもう一つの外装である青というか、これ足ですね。そしてこちらにも少しフレームのグレーがあって、ちょっと青に挟まれていて分かりづらいんですが、黒のランナーも中に入っていますね。そしてフレームとは別の外装に出ている部分の塗装するとシルバーとかになる感じのこういうライトグレーのパーツも入っています。
青と赤はさっきの青と赤と一緒ですね。そして最後にポリパーツ。ポリパーツ今回は割と明るめのグレーになっています。そしてクリアパーツもありますね。まあオプティマスはこういうグラスのパーツっていうのが胸に大きくくるのでクリアパーツで再現されている感じで、今回はですね、前のオプティマスとちょっと違う色なんじゃないですかね。パープル系に強く寄せてある感じのクリアパーツになっています。まあパープルはですね、デジタルカメラがちょっと弱いので色が青に映ってると思いますが、そこそこ赤みのあるパープルですね。はい、それでは説明書を開けていきましょう。はい、説明書は風来モデル恒例のフルカラーの分かりやすい説明書になっています。まあ基本的に一つの図版が大きくないので、その点はガンプラとかとはちょっと違うんですけど、それでも組み立てにもともとそれほど分かりづらい箇所がないので全然これで作れますね。そしてシールは今回もホイールシールっていう感じですね。今回はまあ枚数自体は30点ぐらいあるんですけど、一つ一つを見ていくとそれほど細かすぎるっていう感じのものはないですね。最初のオプティマスの時はこれはちょっとピンセットがないと貼り付けるどころか台紙から剥がすことも難しいだろうみたいなやつが割とあったんですが、今回のものは手でやれちゃうぐらいの適当な大きさのものだけだと思います。ただこの部分を見ていただくとお分かりの通り、これ明らかに手の縦部分のパーツですね。1枚の面積がかなり大きいシールがあって、ちょっと逆の貼りづらさとかがあるかもしれないですね。縦部分はかなりディティールが一面丸ごと絵柄のシールになっているので、精密さを考える人はこれを丸ごと貼っちゃうとかではなく、まあこういう簡単なディティールなので塗装にした方がいいのかもしれません。まあこんな感じのシールになっています。それでは組み立てていきましょう。一番最初に組み立てる状態ではとりあえずこのシールは全部使うことにして、縦にもこれを貼っておきたいと思います。というわけで全て組み立てるとこんな感じになります。はい、こんな感じになりました。それでは見た目を確認していくことにしましょう。はい、いかがでしょうか。ですね、組み立てに要した時間はシールをすべて貼り終えるまで含めてだいたい2時間15分から2時間半ぐらいでしたかね。ですね、組み立てそのものはだいたい1時間半ちょいぐらいというか、まあ慣れてる方だったら1時間ぐらいでできちゃうんじゃないかと思います。まあ変形するわけでもないのでそんなに複雑な構造じゃないですしね。ただシールがやっぱり点数が多いのと、あとまあ綺麗に貼ろうとかって考えてピンセットとか使い出すと、それだけで自分は30分以上かかったので、まあシールまで含めると2時間を超えるんじゃないですかね。そして先ほどの面積の大きいシールを腕に貼ると言ったのはまさにここですね。縦の部分の前面にこういう風に貼られる感じで、このシールはですね、結構やっぱり綺麗にぴったり合わせて貼ろうとするとなかなか難しいかもしれないですね。周りの部分がもうきちんと精密に一つ一つ全部パーツの方にディティールが付けられているんですが、ここだけシールを真上から、まあこのシールの下にディティールちゃんと作られてるんですけど、ちょうどまあミニプラのシールみたいに覆い隠す感じで上からピタッと貼る感じになるので、このシールだけはまあ人によって精密さを取るか手軽さを取るかみたいなところで選択式と言えるかもしれません。そしてプロポーションやデザインご覧になっていかがでしょうか。この長く上に立ったやりすぎなぐらい尖っている角、そしてこの肩の上に乗っているこの板状のパーツ、今お見せしたこの板状の盾のようなパーツ、そしてスネブロックのこの左右の部分にくの字に折れているこの板状の部分、それからこの膝からすねにかけてのこのあたりのデザインとかと、あとはもう一番特徴的なのがちょっと箱でお見せしづらかったんですが、ここにシールが貼ってあって、今回はインシグニアが真ん中にあるのがはっきりわかりますね。グラスが2つに分かれていて真ん中に第3のブロックが見えているこの感じ、まさしく IDW の一番知られているオプティマスのシルエットになっていますね。ただまあそうは言ってもですね、アメコミというのは、まあ最近は IDW 版のアメコミってかなりの数翻訳が出始めてきたんで、それを追いかけている方は分かってきたと思いますけど、基本的に担当している作家によってデザインがちょっとずつ違うんですよね。日本だと一つのコミックがコミックの作中で担当した作画マンによってデザインがちょっとずつ違っていたり画風が違っていたりするみたいなことってありえないことなんですけど、アメコミはですね、そうじゃなくて割と作画の担当が話の展開ごとにバトンタッチして別人
人になっていくっていう感じで、別人になるとそのたんびにその人の画風、その人のデザインみたいなものにちょっとずつ変わっていったりするんですよね。なので角が何本か、小さい羽がついてるかついてないか、カラーリングがどうなってるかみたいなことは作家によって割と自由裁量になっていて、一つの作品の中でもよく見るとデザインが違ったりするんですよね。日本の感覚だとかなりちょっと受け入れがたい人もいるんじゃないかと思いますけど、海外では割と普通のことで、このデザインが IDW の中で一番知られたデザインという言い方をしたのはそういうことになりますね。でもおそらくこのデザインがやはり IDW 版として一番有名なんじゃないですかね。非正規アイテムとかでも変形するタイプのオプティマスで IDW バージョンってあるんですけど、大体このデザインが元になってると思います。顔のアップでーす。はい、まあ確かにこの角がものすごい高く立っていたりとアレンジされた部分もあるんですが、それ以外の部分は比較的元のコンボイ司令官の頭に近いデザインになっていますね。まあ元々のアメコミまんまのデザインだともうちょっと表情がない感じになっているんですが、こちらはでも少し釣り目になっていたりと、やっぱり多少ヒロイックなデザインにはなっています。まあそれでも例えば風来モデルの一番最初にご紹介したあの雨宮監督がデザインした方のあのバリバリオプティマスに比べると、全然面取りとか線の取り方とかは普通のコンボイ司令官の頭っていう感じですね。それでは今ちょっと話に出したので、この一番最初にご紹介した方の風来モデルのオプティマスを横に置いてみましょう。並べてみるとこんな感じ。いやまあ結構違うだろうなというふうに頭で分かってはいたんですけど、実物持ってくるとだいぶ違いますね。こんなにプロポーション極端だったかって改めて思うぐらい、こっちはもう本当にバリバリのデザインになっています。こうやって真正面向きにして並べてみたりすると違いがはっきりわかりますね。こっちはまあアレンジされているとは言っても、あくまでも四角が保たれていて、あまあキャブオーバーのトラックの正面っていう例のあれなんだなってわかる感じですけど、こっちはまあどこに何があるかは大体同じですけど、形はもうトラックのキャブっていう感じはすっかり失われていて、もう随分斜め斜めみたいな感じになっていますね。まああのこれをレビューした時にも言ったんですけど、こっちはですね、もうこの腕との接合面がものすごいハの字になっていたりして、もうなんて言うんでしょう、パースをつけたアングルから撮ることが前提みたいなデザインになっていて、もう棒立ちが逆に難しいっていうぐらいのアレンジになっているので、これと見比べるとまあこっちもですね、元々のコンボイ司令官のデザインに比べればおとなしいデザインではないんですが、だいぶおとなしいという感じに見えますね。まあでもこれはそれぞれに良さがあると思います。自分はどっちも大好きですね。ちなみに武器の取り付けですが、今回も前回までと同じですね。こういう風に外れるようになっていて、ここにこういう風にあらかじめ銃を左右から挟む感じで握らせた手首をこれごと取り付けるといった感じになります。こうやることでこういう風におなじみのブラスターを持たせることも当然できますね。ただですね、今回は前にはついていたアックスはついてきませんね。あの一番最初のオプティマスもですね、エナジーアックスだったかと言われるとちょっと疑問なくらい、ものすごいアレンジの効いたタイヤがついてるような感じのデザインだったんですけど、今回はアックスそのものがついていなくて、武器は基本このブラスターだけですね。ただこれ前回も全く同じ感じになっていて、ちょっと個人的には気になったんですけど、パーツで挟んでこれを持たせるっていう、そのやり方自体はまあインジェクションの武器の持たせ方としてはオーソドックスなんでそれはいいんですけど、ちょっとですね、パーツで挟んでもかっちりホールドされなくて、ちょっとこういう感じなんですよね。これは手首の付け根が揺れているということではなく、手首自体はがっちりはまっていて、手首と銃のはまりが緩いっていうことですね。ちゃんとこの手首パーツの内側に銃のグリップをホールドするための溝が掘られていて、位置決めされているんですけど、あくまで位置決めっていう程度になっていて、寸法が少し余るようになってるんですよね。なのでまあこれ何かの意図的な理由があるのかわからないですけど、ちょっと拳の中で銃が軽く踊るような感じですね。まあでもこうなっていたからといってポーズつけられないわけでもなし、じっと立たせておく分には揺れるわけでもなしということで、不便は全くないんですけど、もしかするとがっちりホールドさせないとちょっと不安に感じるっていう方もいるかもしれませんね。自分もここは少し気になりました。ちなみに他に手首のパーツはこんな感じでついてきます。まず今銃と交換したこちらの元々の握る穴がない感じの固く握り込まれた拳、これが元々ついているもので2つですね。それとあとは反対の手に銃を持たせるこういうトリガーに指のかかった握る穴のある拳、そして残り2つは開き手という感じですね。ただですね、このパーツ今回ちょっと感心したんですが、皆さんさっき付け替えの時お気づきになったでしょうか。拳の後ろの取り付けるためのピンがこういう風に短くなってるんですよね。これいいですね。
というのはどういうことかというと、例えばですね、一番初代の最初に出たオプティマスだと手首を外してみるとこういう感じのボールジョイントになっていて、軸が長くて先端にボールがついている、いわゆるよく見るボールジョイントになってるんですよね。これでも全然いいんですが、ちょっとですね、こういう感じの軸が長くて、しかも先端よりも付け根の方が細くなっている長いピンっていうのがあると、まあボールジョイントとしてはこういう風に稼働しやすくもなるとは思うんですが、一方でこういうインジェクション用のスチロールプラスチックの素材だと、まあ冬なんか特にそうですね、付け外しの時折ってしまったりする人がいるかもしれないという懸念が少しあると思います。ですが今回のやつに関してはちゃんとこういう風にピンが短くなっているので、その心配はないですね。ガシガシ付け替えても破損の心配は全然ないと思います。ピンが短いからといってじゃあ今回は稼働がしにくくなっているかというと、そういうことでは全然なくて、確かに拳単体はこういう風に軸稼働だけの動きになっているんですが、それとは別に少し上にですね、今度は外す必要のないこういうボールジョイントの稼働がつくようになっているので、事実上手首自体がボールジョイント稼働するみたいになってるんですよね。しかもピンが短いので、だったらすぐ外れてしまうんじゃないかというふうに一瞬思ったかもしれないんですが、これがですね、ただの短いピンではなく、ピンの頭に少しだけ返しがあるので、つけると簡単には抜けないんですよね。これいいですね。こういうふうに付け外しは楽だけども、事実上はボールジョイントの稼働が維持されてるみたいな、これ完全に構造の進化ですね。ここはよくできてると思います。というかですね、今ちょっと構造の話を出したので、ここで構造に触れておきたいと思うんですが、この風来モデルのシリーズはですね、前のスタースクリームの動画でももしかすると同じことを言ったかもしれないんですけど、一作一作新しいのが出るごとに構造が目に見えて進化改善しているんですよね。例えばですね、これ同じオプティマスモチーフ同士なんですが、こっちは正直ちょっと組み立てた後にポロリしやすい箇所が多かったり、まあ外れてしまうみたいなところは接着してもいいんですけど、ポリパーツでつながっている関節とかに関してもちょっと緩いところがあったりで、まあそこは接着してしまうわけにもいかず、少し不安定だなと感じる部分があったりもしたんですが、こっちはもうそういったところは完全に改善されていますね。それに付け外しするような箇所でも、さっき言ったような構造の改善があったりとか、まあ組み立ててしまって中に見えなくなっている部分とかもあるんですけど、もう明らかに構造が改善していて、こちらの方がより組み立てやすく、ポロリしづらく、動かしやすくみたいに、もうたった3作目なんですけど別物と言っていいぐらい改善していますね。これはメーカー内でちゃんと毎回毎回改善できるポイントが検証されて、意識的に直されていってるっていうことなんでしょうね。これ意識高くて素晴らしいですね。この2つのコンボイはあのですね、どっちも組み立ててみたことがある人はわかると思うんですけど、構造的にこっちの方が全然優れています。それでは今回は変形はないので稼働を見ていくことにしましょう。まず頭部なんですが、まあ、当然グリグリ動かせますね。まず根元がボールジョイントになっているほか、首の座り位置を直すこういうヒンジも下についているので、二重関節になっていて、もうほんとグリグリ動かすことができます。ちなみにこのアンテナ部分に関しては付け根が丸いので動かせるかと思ってしまうんですが、ここは一応位置決めされるディティールが内側にあるので、これに関してはこの位置で固定ですね。そして肩に関しても、まあ今回もすごいですね。普通に360度まず縦に回せますし、ガンダム稼働といった感じで肩幅の下からですね、こういう風に90度上げることができます。それに加えてこの内側、胴体の中の側にこういうスイング関節が作られていて、まあこの部分はもう風来モデルというブランドにとっては普通のことみたいな感じですね。こういう風に跳ね上げることができるので、ここも合わせるとですね、こういう風に肩アーマーを回すことなくこのぐらいの位置まで上げることもできます。前後スイングもついている感じなので、まあ本当によく動きますね。というかこう肩を引き上げ切った時、下側がいわゆる普通の関節パーツじゃなく、こういうなんて言うんでしょうね、独特のギアを思わせるような、まあコミックにこういうディティールあったんでしょうかね。こういう感じのアレンジが入っていて、下から見てもただ関節が割れているという感じじゃなく、見どころのある形状が現れるようになっていて、このあたりも凝ってますね。そして肩ブロックのすぐ下で縦ロール、上腕ごと回る感じ、肘も当然ながら曲がりますね。こういう感じで二重関節になっていて、もう銃を構えた状態でも、加えてこんな腕パーツに盾もついているのに180度近くぴったり曲げることができます。というかですね、オプティマスコンボイ系のこのキャラクターって、
割と持っている武器が特徴的なブラスターなので、手をですね縦に180度こういう風にぴったり曲げて、こういう感じで武器を縦に構えているっていう感じのビジュアル時々あったりするんですけど、こういう風に腕を曲げられるっていうコンボになかなかないんですよね。公式だとまあ大体肘関節は90度止まりっていう感じなので、肘を90度までに折って、上腕も90度上げて、こういう感じで構えるっていうことはできるんですけど、人間がやるようにぴったりと体に沿わせて180度曲げてこういう感じに持たせるって、ビジュアルと同じようにここまでやるのはなかなかできるやつないんですけど、風来モデルはまあ変形を排しているからでもあるんですけど、これ毎回できますね。これいいですね。そして手首に関しては先ほどお見せした通りですね、手首そのものは軸可動で回るだけなんですが、そのすぐ上の部分に事実上手首可動と言えるような外す必要のないボールジョイント可動があるので、事実上手首の可動は自由になっています。これ素晴らしいですね。それと上半身の可動の中で、ちょっと人体の可動とは別のものとして、後ろについているこのウイング、IDW 版は背中にこういう小さいウイングついてるやつ多いんですけど、このウイングも少し起こすことができます。まあ可動というほど大きく動くわけじゃないんですが、ここまあこういう風にちょっと立てたりするとそれっぽいかもしれないですね。そして胴体は前にお見せした時のオプティマスよりもはるかに四角いんですが、それでも可動は全然前と同じぐらい柔軟ですね。いわゆる三点接続になっていて、胸のパーツとこの胴上側のパーツ、そして胴下側のちょっと見えづらいんですが、後ろから見るとわかりますかね、胴下側のグレーのパーツ、さらに腰という感じで、胴の長さ別に際立って長いみたいな、エヴァンゲリオンみたいな蛇腹胴ってわけじゃないんですけど、それでも蛇腹と言ってもいいぐらい細かい接続になっていて、こんなに四角いボディなんですが、こんな風に自然に前屈あるいは後ろへ反らしたりすることができます。こういう風に一番深くまで前屈させた時、こんな箱型のボディなのにちゃんとこういう風に背中にばっくり開く場所が一箇所もなく、 1,2,3,4 ブロックっていう感じでこう普通に伸びてる感じに曲げられるのすごいですね。この可動はなかなかプラモデルだと見かけないと思いますね。次に股関節なんですが、股関節はですね、この腰回りが割と初代のコンボイ司令官みたいな箱型の形状を残していつつも、寸法がものすごい絞れていて、いやさすがにこのデザインだと多少はやっぱり股関節の可動、いかに風来モデルとは言っても制約を受けるんじゃないかなと思ったんですが、これ組み立てていてあまりに凝った構造になっていて、ちょっと逆に笑ってしまいましたね。ですね、実はこういう風にめくれる感じでもなく、しっかり箱型になっているんですが、内側にヒンジがついていてですね、こういう風に上がるようになっているんですよね。でこれによってちゃんとこの下から90度まで上がるようになっています。これしか遊びがないように見えるのに、こんなに実際は上がるようになってるっていう、このギャップすごいですよね。そして後ろ側は比較的まあ上の高い位置まで来ているので、ここからこういう風に上げることができるんですが、すごいのがですね、こういう風に後ろに上げると当然ながらここがこういう風に開いてしまうんですけど、この動かせるスカートがですね、上だけじゃなく下にも動かせるようになっているので、こういう風に下に動かしてやるとですね、ちゃんとこういう風にバックリいったところにこのスカートが追従して塞ぐような感じにすることもできて、あんまり違和感が出ないようになってるんですよね。この形状でこれすごいですね。そして自分がさらに驚いたのがですね、腰の横の部分ですね、横の部分にもこういうボルト状のディティールがあって、これがあったらさすがに上がらないだろうと思いました。これ実際取り付けるときに普通にこうめくれるような構造になっていなくて、ただ単に横から取り付けるだけなんで、いやこれは左右方向には上がらないだろうと思ったんですけど、これがですね、なんとちょっと股関節が下がるようになっていて、このボルトの下から90度ちゃんと上がるんですよね。90度よりもっと上がるぐらいですね。これはですね、ちょっともうさっきも言ったんですけど、作っていてあまりの構造の凝ってるぶりに笑ってしまいました。そしてちょっとこう太もものパーツが完全に上まで行っているので360度は回らないんですが、股関節のすぐ下あたりに縦ロールがついています。そして膝、これもすごいんですが、まず膝がそもそもどこまで曲がるかをお見せしておくと、このぐらいまで、もう180度とはいかないんですが、事実上正座も取れるぐらいのところまで曲がります。なんですが、こういう風に伸ばしてみるとですね、ご覧ください。ふくらはぎの部分、いわゆるコンボイのよくあるタイヤ型になってるんですよね。足があんな風に深く曲がるのに、ふくらはぎのディティールこうなってるって一体どういうことなんだって思っちゃいますけど、これ曲げてみるとわかるんですが、なんとですね、このタイヤ上半分部分は中に沈んで、太ももが中に入り込むクリアランスが取られるようになってるんですよね。そしてこう
伸ばすと追従してタイヤの位置が元に戻って、ほとんど違和感なく、この後ろのへこんでいる部分がどこにもない、むしろもうこう凸形状になっているにもかかわらず曲げると深く曲がるっていう、これをきっちり実現してますね。これすごいですね。最初組み立てながら、ここなんでちょっと取り外せる感じになってるんだろうと思って、構造的に組み上がるまでわからなかったんですけど、これ出来上がって動かしてみた時にちょっとあって言ってしまいましたね。アハ体験でした。そして足首も当然ながらグリグリ回すことができます。ボールジョイントの軸も結構長めなのでかなり動かせますね。そしてつま先の部分がこういう風に箱型なので、可動を阻害しないようにアンクレット部分も連動して動かせるように、ここもボール可動になっています。そしてつま先の部分だけがこういう風にニュアンス的にちょっと上げられるようになっています。ただつま先とかかとは一体成形ですね。なのでこうなんて言うんでしょう、つま先とかかとを閉じる感じの動きはできなくなっています。ですがまあそれが必要っていう感じのキャラでもないですし、ここがですね一体のワンパーツになっていることで、逆に最初にご紹介した時のコンボよりもこっちの方がきっちり立ちますね。さてそれでは今回もポーズショットへ行く前に、前のスタースクリームやその前のオプティマスの時にやったように、このグレーのランナーをシルバーにして、それ以外に墨入れを施すっていう例のやつをちょっとやって、ワンディティールアップしてみたいと思います。ただまあこの縦の部分に関してはちょっとどうするか迷うところですが、とりあえず前回と同じ感じでやってみることにしましょう。このグレーのパーツをシルバーに、それから周りの墨入れなんかをきっちり大体やってみるとこうなります。はい、こんな感じになりました。いかがでしょうか。ですね、今回のオプティマスは前回のオプティマスとはちょっと違う感じの仕上げになっていますね。ですね、前の時のオプティマスはめちゃくちゃバリバリでヒロイックっていう感じだったので、赤に関してもちょっとなんて言うんでしょう、キャンディーっぽい感じのトップコートを入れたんですが、今回は赤は赤のままですね、墨入れだけという感じ。代わりにですね、前回のオプティマスの時にはこの外装のシルバー以外にフレームのグレーはグレーのままだったんですが、今回はですね、こういう風に動かしたりしてみると、割とフレームがこういう風に露出するグレーが強調されているアングルもあるので、このフレームの一段深いグレーの部分をガンメタにして、シルバーガンメタっていう感じの取り合わせがこういう関節部分に出るようにしてみました。その代わりにこういう色が強い赤とか青の部分には何もしてないという感じですね。まあ IDW1 は基本まあ話がドシリアスでですね、割と重厚な歴戦の戦士っていうニュアンスなので、こういう渋めの方がいいかなという感じですかね。前回のこちらのバリバリオプティマスの方と並べてみると、ああまあでも映像だとちょっと色の違いが映ってないかもしれないですね。見た目だとかなり赤みが違うんですけど、まあこんな感じの違いを今回は持たせています。こちらはまあこの関節の深いこちらの濃いグレーの部分はまあ大体成形色プラスアルファぐらいの感じなんですけど、こっちははっきりと成形色の深いグレーの部分はガンメタになっていて、ちょっとキャンディっぽい感じになっています。あとですね、墨入れするとまあもちろんどこに墨入れしてもやった方が締まるに決まっているんですが、今回のオプティマスの場合一番締まるのはこの背中周りですね。背中は割と赤いパーツのみっていう感じになっているので、このウイングあたりとかに墨入れがあるとないとでは背中の見た目の締まり具合が全然変わってくると思います。特にこの背中のこのあたりにちょっとストライプ状に入っているこういうようなモールドとか、このあたり墨が入っているか入ってないかとかで、まあリアリティというかこう歴戦の有志感というかですね、そういうところにだいぶ締まりの違いが出てくると思いますね。さっきも言ったんですけど、今回のオプティマスはこういう風に煽ったアングルにしたりすると関節のディティールが割と露見する場所が多い上に、もともとこちらのモデルもですね、肩をご紹介した時に少しお見せしましたが、関節がこういう風に引き出された時、逆に目立つような味わいのあるディティールが外へ出るように工夫されている箇所もあるので、関節部分に凝った色付けをしてみたりするとその方が映えるかもしれません。それでは晴れて今回もディティールアップが済みましたので、この状態でそれではポーズをつけてみるとこんな感じになります。
い、こんな感じでした。いかがでしょうか。ですね、ポーズをつけるとなると、前回のオプティマスの方が一見すると、ああいうバリバリのデザインでも最初からポーズ付けして立たせること前提のデザインになってる感じで、あっちの方がポーズつけやすいかなと思ってしまうんですが、こっちもですね、やっぱりこういう渋めのディティールなればこそ決まるポーズっていうのがやはりあってですね、どちらもそれぞれの良さがあるもんですね。さて、それでは最後に大きさを比較して終わることにしましょう。いつも出している12分の1のネゴシエーターを横に置いてみるとこのぐらいの感じ。まあ先ほど一番最初の時のオプティマスとの並びをお見せしたので感じは大体わかるかとは思いますが、まあそうですね、ボイジャークラスぐらいといった感じでしょうか。こちらより頭1個ぐらい大きいといった感じですね。大きさの比較というわけではないんですが、せっかくなので前回お送りした同じシリーズの風来モデルスタースクリームと並べてみるとこんな感じ。ですね本当にこの2つは同じシリーズなのかって思うぐらい、もう基本的なデザインのライン取りが全然違っていますね。こっちは結構頑張って S 字立ちっぽいポーズをさせているんですが、それでもちょっと渋めですけど、こっちはもうなんていうかポーズを考えるまでもなく、あらゆる場所がもう強い斜めの線でアレンジされていて、もうこの相変わらずこの竿のように長いナルキャノンといいですね、もう全ての箇所をどこを強調するかのこの基本的な概念が全然違っていて、ポーズ似たような感じにわざわざしたのに全然違いますね。以上、トランスフォーマー公式ライセンシーのインジェクションキットシリーズ、フレームトイズ風来モデルオプティマスプライム IDW バージョンのレビュー、いかがだったでしょうか。耳の早い方はすでにご存知かもしれないんですが、こちらの風来モデルシリーズは結構先のラインナップまで発表されていて、中にはですね、デバスター、あの G1 の緑のでかい人ですね、あれもあったりとか、割と気になるラインナップが今後も目白押しみたいなので、この先も楽しみに追いかけたいと思います。では次の動画でお会いしましょう。キューブでした。はい、楽しんでいただけたでしょうか。今回の動画面白かったという方は、ぜひ高評価のグッドボタンを押していただけると嬉しいです。それとチャンネル登録は動画の下の赤い登録ボタンか、またはトークを最後までご覧いただくと、このすぐ下にボタンが出てきますので、そちらから登録できます。よろしくお願いします。さて、今回の風来モデル IDW 版オプティマスのレビューいかがだったでしょうか。ですね、こういう可動がめちゃくちゃ凝ってるっていう感じのモデルだと、ついこうなんて言うんでしょう、台座を使って空中ポーズを凝った感じで決めたくなったりしますよね。ということで今回はそれに絡めて皆さんに伺ってみたいと思います。皆さんはポージングがめちゃくちゃ幅広いような可動が優秀なモデルとかを飾るときにですね、台座ってどういう感じに使ってるでしょうか。あるいは過去に出たいろんなメーカーの台座パーツの中で、この台座すごい使いやすいよとか、いつもディスプレイするときこの台座よく使ってるよみたいな、そういう感じのお気に入りの台座やお気に入りの台座の使い方何かあるでしょうか。下のコメントで教えていただけると嬉しいです。ちなみに自分はというとですね、この話を投げておいてなんなんですが、普通に素立ちでポーズが決まるものに関しては台座なしで飾っている場合が多いですね。まあトランスフォーマーみたいな変形フィギュア派だからっていうところもあるんですけど、台座はあまり使わず自分の足で立てる範囲内でのポーズで飾っておくことが多いですね。ただまあ大きな翼がついていて明らかに飛んでいるディスプレイが入るものとか、あるいはですね、つま先の形がデザイン的にちょっと特殊で、もともと浮遊する感じのデザインなのでスタンドなしでは飾れないものとかもたまにあったりするので、そういった時にはまあスタンドももちろん使っています。自分がですね、よく使うことが多いのはこれですね。これ確かバンダイの魂系のスタンドで、アクトいくつとかなんかいろいろかなり種類があるんですよね。これアクト4だったかな。このなんというか、ちょっと自分で好きに角度をこうなんていうかバネで勝手に閉じてしまったりしない、好きな角度で止めておけるこのハサミ型の先端がついたこの台座、これ結構使ってますね。アームも割ときちんとした渋みがありますし、全体の色味が透明で、割と何を支えても台座と本体とか写真で区別できなくなったりとかしないので、これ割と便利で使ってますね。あとは土定番ですが、まあフィグマ台座ですね。フィグマに付属するあの透明の台座、あれがですね、おそらく3ミリピンで背中に接続するっていうタイプの台座の中では自分は一番使い勝手がいいんじゃないかという気がします。フィグマ台座、自分フィグマを結構買ってるせいでかなり数あるんですけど、大体どれも何かを飾るのに使っていて、今ちょっと台座だけで持ってこれる余りがないのでカメラの前にちょっと簡単に持ってこられないんですが、フィグマ台座は結構使ってますね。トランスフォーマーって公式のアイテムはデラックスクラスぐらいのサイズのものは今大体シリーズに関わらず後ろに3ミリの穴が開くようになっているので、トランスフォーマーとフィグマ台座っていう組み合わせで飾ってるものも自分は結構ありますね。皆さんはお気に入りの台座パーツ、あるいはお気に入りの台座の使い方、どんなものがあるでしょうか。ご意見お待ちしています。